2000円で充電エラーを吐いてるルンバ買いました。で、なんです、このルンバ。ルンバ537、2009年あたりに発売されたスタンダードモデルのルンバだよ。同時に発売されたルンバ577とルンバ527の中間に位置するモデルだね。で、この購入したルンバ充電中に、充電エラー3を吐き出すらしいんだ。充電エラー 3？ 充電エラー3は充電関連の基板の不具合で発生することが多いエラーらしいよ。具体的に言えば、バッテリーとルンバ本体の接触不良、ホームベースとの接触不良、ホームベースの不具合、AC アダプタの不具合、バッテリーの不具合、基板の不具合、らしいよ。バッテリーと本体の接触不良は今通電してるから除外。AC アダプターの不具合も通電してるから除外。ホームベースとの接触不良とホームベースの不具合もそもそも使ってないから除外するよ。となると残るのはバッテリーの不具合か基板の不具合ですね。どちらにしてもバラさないと直せないからルンバ本体をバラしていくよ。ついでに前の持ち主の思い出と長い間放置されていた子供のおもちゃみたいな黄ばみと白のツートンカラーを塗装し直すよ。ところで今のところ、何のエラーも出てない気がするんですけど。カメラ回してない時に充電エラー5を吐いたよ。充電エラー3じゃなくて充電エラー5が出たんですね。どちらにせよバラさないと直せないからバラしていくよ。それじゃあバラしていくよ。まず底面のネジを外してバックプレートを外すよ。おそらく死んでるバッテリーを外して、汚れてるダストボックスも撤去。2本のブラシがついた吸気口もユニットごと丸々撤去します。見にくいですが裏側の隙間に高密度のホコリが詰まってます。普通はバラして清掃なんてしないので今までのゴミが全部詰まってるんでしょうね。続いて左右の車輪のモジュールとエッジブラシのモジュールを撤去します。ルンバの動力系は全てユニットモジュール化しててメンテナンス性は高そうですね。モジュールを全て外し終わったらバンパーのネジを全部外します。なんか、こうして見ると頭が外れたカブトガニみたいに見えません？次にルンバのトッププレートを外すのですが爪が硬くてなかなか外れません。走行してるとトッププレートに割れを入れてしまいました。後で瞬間接着剤で直しておきましょう。トッププレートが外れていっぱいネジが出てきたので外していきましょう。おそらくこのネジを外したら下の黒い部分と上の側の部分が外れて基板が出てくと思います。ホコリの溜まる部分がユニット化されて本体から隔絶されてるというのに本体の中もすごい汚れです。ざっと見たところ部品の脱落やコンデンサーの液漏れは見当たらないですね。おそらくこの裏側についてる汚れかなんかが原因でしょう。続いてダストボックスを分解していきます。一番汚れが溜まる部分ですね。汚れはパーツクリーナーで拭いた後洗剤で洗うよ。あとここで初めて知ったんですけどルンバってダストボックスに、吸引用のモーターがあるんですね。道理で水洗いできないわけです。全部バラし終えたので洗っていきましょう。水がすごい濁ってますね。この後塗装もしていくので脱脂も兼ねて全剤で洗います。洗って乾かし終わったのでバンパーのセンサー部分にマスキングをしていきます。ところで何色に塗るんです？カラーはタミヤカラーのピュアオレンジとホワイトで塗る予定だよ。取っ手とクリーンボタン周りダストボックスの取り外しボタンをホワイトで塗装して、それ以外は全部ピュアオレンジで塗っていくつもりだよ。ピュアオレンジってなんか重機みたいな色ですね。ルンバって遭難したりするらしいから遠くからでも見つけやすいような色にしたんだよ。塗装の途中だけどルンバのトッププレートにドリルで穴を開けるよ。なんでわざわざ穴を開けるんです？ルンバにはシリアルポートがあってそこからなんかできるらしいんだよ。だからなんとなく開けとくよ。普通そういうことって塗装する前にしません？塗装してから気がついたんだよ。最後にそれぞれのパーツにトップコートとしてクリアーの工作を拭くよ。ルンバが掃除中にあっちこっちぶつけて塗装が剥げたら困るからかなり厚めに塗ったよ。塗装が乾ききったからバラした時と破逆の手順で戻していくよ。私バラすのは得意なんだけど元通りに組み立てするのって苦手なんだよね。世の中の大抵の人間はそうですよ。よくバラして組み立てた後ネジが5、6本余っているのはザラなんだよね。ということでネジが少し余ったけどモジュールをつけるよ。そしてこれが新しく買ったルンバ互換品のバッテリー。純正品じゃないけど多分大丈夫根拠はないけど。最後にダストボックスを接続したら完成。さて動作確認してみましょう。お、これはもしかして。ルンバを別の場所に移動し、クリーンボタンを押して再起動してください。
常に動いているみたいですね。塗装の時に貼ったマスキングテープを剥がし忘れていたので剥がします。充電エラーが治ったか実際にルンバを充電ドックに戻してみて確認してみましょう。なかなか戻りませんね。もしかしてこれ壊れてます？多分そういう仕様なんだと思うよ仕様。なかなか戻らないのでカット。グリーンボタンの周りが緑からオレンジになりましたね。正常に充電できているみたいです。修理成功ですね。最後にルンバ本体にトッププレートをつけて完了です。ということで2000円で買ったルンバを清掃して、塗装した動画でした。ということでご視聴ありがとうございました。